ただいま大規模地震が発生した模様です。皆様、本部テント正面をご覧ください。京都市消防局。昨夜からの緊急消防援助隊の被災地へ出動します。この熊本県大隊は昨日4日の夜に大分県別府港を出港し、株式会社フェリーサンフラワーのご協力により回路を利用し本訓練会場に到着したものです。
空中からの消火に備えました。陸上自衛隊第3飛行隊2機がバケットによる空中消火を行っています。